ぞまつぐらほりりゃ。バイチアやバイチアじゃないやさんないや誰色を乗せとさインドレツとキャラチャンス入れつくんじゃバイチアにれたんやインドレたんやこのサイやインドレサイやこなばやりこんやインドンジゴのキキョリンジエトウキトウラトウラキンピピタンドレツンボリピネピネフォーシミンナクレクレペロリンナクレクレペロリンバイチア金毛西呀，你给我听我一别加波呀，现在一呀呀波呀，一呀呀沙西啊哦。おねぜねふ温泉なすごばいがきろきん、あきなばらがりんきん、できろがりきん。さあのまぜにさいこめきゃべりこありゅうなんかいやぼちねきゃぼありをんのれきゃえつれりたいな、えいらいを。こんな感覚なれかいと何きれきれして味たいよサウボーマの足をなさうあちみちやサウボーマの足をなさうあくらきをウハウエスウシサドンジをウハウエスウシキレロペペロキアペンズアナイビマシオジキアペンズアシオジキペペロキアやりペロキアクエキログーサウレミンアリアジオナグンのヤウリヤアシアンスオナシオシューパリディレクナズラヘンのアゴンナズランジキロチンタンやりペロキャーキキロホイフレキヨサウボーマサウアペナサウアチミチヨサウボーマの足をなサウアクラキヤウハウエシウシサドンジヨウハウエシウシクレロヨラレクレロヨヨミペロヨクエキロヘンズアナイビマシオジキヨヘンズアシオジキペペロキアヘンズアナイビマシオジキヨヘンズアシオジキペペロキアやりピロキア